今回のステージはここ。日陰の工場か。なんか影みたいなステージね。何があるのか全く何も見えないね。こういう時は手探りで一つ一つ見ていくしかないな。あ、なんだこれは。お、いきなりメモリーズじゃない。そして今回のステージにはメモリーズが3つあるのな。いいじゃない？みんな大好きメモリーズだもん。確かにメモリーズは気になるよね。これは、荷台みたいなものが鎖で繋がっているのかな。この鎖を外せば荷台を使えるようになりそうだね。ってことは鎖を切るものが必要ね。このレバーは。おお、よくわからん機械が動いたな。この機械、名前が出てきそうで出てこないわね。誰かこの名前教えてくれ。ググっても出てこなかったもんね。でも、何に使うんだろうねこれ。今は使えなさそうだな。ここのはしごは？と、あと少し届かないね。何か足場みたいなものがあれば届きそうだけどな。とりあえず下に行ってみるか。こっから先はいけないみたいだね。下にエレベーターみたいなのがあるから、それを使えばいけそうね。ん？向こう側に何か落ちてるぞ。これは？ノコギリみたいだな。あ、これならさっきの荷台の鎖を切れるんじゃない？なるほど。本当だ、ここで使うみたいだね。よし決めた。あ、それやばいんじゃない？え、何が？危ない。危うくナマスになるところだったな。首元が涼しげになるところだったわね。ふう。間一髪だったよ。でもこれではしごに登る足場ができたんじゃない？そうだね。あ、これ引っ張れるぞ。ふむむーん。あ、もう限界。なんだよ、だらしないな。そんなこと言ったってめちゃくそ重いんだよ。まずははしごに登ってみよう。うんしょ、よいしょ。なんか引っかかってるな。これは、フックだね。そのチェーンまだ引っ張れるわね。お、何か落ちてきたな。なんだろうなこれ。おお、2個目のメモリーズね。ぬいぐるみみたいだな。とりあえずここを降りてっと。この荷台は重すぎて動かせなかったもんな。多分、人力では無理だと思うぜ。何か機械の力を借りないと無理か。あ、そこでフックが使えるわよ。本当だ。これを荷台に引っ掛けるのかな。フックのところまではなんとか引っ張れそうだもんな。ぐむぐー。今です。よし、引っかかったわよ。これで上のレバーを動かせば、荷台を引っ張れるんじゃないか？なるほどね。これで荷台を向こうに移動させられるかもね。うんちょっと。よし、成功だ。荷台のところまで行こう。多分、このステージは荷台が肝ね。ここでもノコギリが使える。これで荷台を奥に押せるようになったんじゃない？そうだよね。多分、荷台を一番下まで移動させて使うっぽいよな。なるほどね。ここは平坦だから簡単に動かせるんだな。これで荷台が一番下まで落ちたけど、なんか物騒なものがいるよな。荷台の真ん前になんかすごく怖いものがいるよね。こいつは何なんだろう。あ、ジャース。ジャース。とりあえず気軽に話しかけられる相手ではないみたいだね。あ、荷台が動かせるぞ。引っかかっちゃったわね。とりあえず引っ張り上げないと。ファイトを。一発。おお、ちゃんと乗ってくれてありがとう。そのファイトとくれば一発だろうよ。そんなの世界基準よね。荷台を向こうに移動させるには、エレベーターを下げておかないとダメだね。よし、これでいけるだろう。そいつと。よし、成功だ。ここまで移動させたからには、この上に何かあるんだろうな。あ、何かあるね。逆にここに何もなかったら手詰まりよね。これは、木箱かな。まだ右に何かあるんじゃない？もうこっちには行けないや。ってことはこの木箱を使って何かをするんだな。とりあえず荷台を向こうに戻そう。あ、木箱の位置がちょうどいい感じで足場になりそうね。本当だ、上に何かレバーみたいなものがあるね。この得体の知れない化け物の奥に何か落ちてるもんな。まず間違いなくノバのパーツよね。ってことはこいつをどうにかしないとダメってことだね。スイッチオン。お、なんじゃこりゃ。バカでかい化け物かと思いきや、小さなエイリアンがより集まってただけだったのね。巨星を張って大きく見せても、その実ちっちゃくて弱いやつっているよな。深いわねマリサ、いじめとかしてるやつにぜひ言いたいことね。まあ、そんなしょうもないことするやつは大体弱くて惨めなやつだぜ。よし、これで邪魔者がいなくなったね。ノバのパーツゲットを。これでステージはクリアだけど、まだもう一つメモリーズが残ってるね。こっちには、ないみたいだね。これは探すのに骨が折れそうだな。なんせステージ全体が影になってるから、アイテムがどこにあるか見えないもんね。そうなんだよな。とりあえずステージのスタート地点まで戻って、怪しそうな場所を一つ一つ調べていくしかないね。でも最悪なパターンは、もう取れない状態になってることだよな。
そんな積みパターンあったっけ？あ、ここの鎖怪しくない？確かに、ここ引っ張れそうだよね。お、なんか落ちてきたぜ。これは三つ目のメモリーズゲット。よし、これでここからおさらばできるな。そうだね。じゃあ戻ろうか。さあ、メモリーズを見ようぜ。ここは、遊園地かな？ノバが神妙な面持ちだな。あ、射的ゲームね。おっさんビビっちゃってるじゃねえか。コスモくんは取ってもらう側なのな。普通は彼氏が取るものだけどね。コスモくんが宇宙船を運転してる。お、水上スキーの宇宙バージョン。息できなくても大丈夫なのね。あ、アンドロイドだからかな。最後のメモリーズはカメラだね。コスモくん吸い込まれちまったぜ。だよ、写真の中に閉じ込められてるね。でも、好きな人を写真に閉じ込めておけたら素敵かも。お前の考え怖いよ。そんなの普通よ。だって、恋は盲目っていうじゃない？盲目すぎるだろ。皆さん、ご視聴ありがとうございました。この動画が面白いと思った方は、ぜひチャンネル登録、高評価をよろしくなんだぜ。なお、ポコニャンの限定メルマガに登録すると、ポコニャンの動画など、最新情報やお得情報がメールで届くわよ。気になった方は、ぜひメルマガ登録をしてくださいね。チャンネル登録は左側をクリック。メルマガ登録は右側をクリックするんだぜ。スマホ、タブレットの方は、動画の概要欄にリンクを貼っておくので、そちらをタップしてね。それではまた、明日の動画でお会いしましょう。この次も、ゆっくりしていってね。